誇り高き戦士孫悟空。このような形でお前との決着をつけねばならぬのは不本意だ。だがお前の存在が消えてもお前は俺の記憶の中で永遠に生き続ける。さらばだ。お前はフリーザ。17号さん、自爆したわけじゃなかったのか。生きてるかどうかは賭けだったけどな。うまくいったみたいだ。大したやつだよお前は。ジレン、このままだと時間切れになる。さっさと奴らを落とせ。孫悟空があの状態だ。俺たち2人でやるしかないな。言われなくても。限界をはるかに超えた死闘の末に悟空は大きな代償を負ってしまった。残り時間はあとわずか。果たしてこの戦いの結末はどうなってしまうのか。